前、シュバルツはどうした？奴は犠牲者だ。人間の欲から己を守るために世界樹が生み出した逃避の鍵、それがシュバルツという存在なのだから。あなた、何か知ってるの？貫け。終わりだ。行くぞ。お前たちと戯れている暇はない。私にはやるべきことがある。やるべきこと？世界本来やるべき姿へと戻す。人間など不要なのだ、この世界には。なんとか勝てたけどよ。大丈夫？調子悪かったみたいだね。人間がいらないってどういうこと？一体何するつもりだ？答えろ！私は今の世界を認めない。身勝手な願いや祈りにすがる人間があふれる世界など許容できん。こんな世界のために彼らは犠牲になったわけではないのだ。どういうこと？あなたは何を知ってるの？尊い命の犠牲とそれに応えられなかった愚かな人間、世界の真理。望むのなら聞かせてやろう。数百年前のこと、まだマナの存在しなかったこの世界は滅亡の危機に瀕していた。だがそのことを憂いた二人の精霊がいた。それが命を司る精霊と時を司る精霊。二人とも私の友人だった。友人？精霊と？何を驚くことがある。意志があり心がある彼らと分かり合えない理由はない。すげえ話だな。二人の精霊は世界を救うために精霊であることを捨てた。だがそれは間違いだったようだ。だから私はエターナルソードの力で時を超え過去の過ちを正す。その結果この世界から人間が消え去ろうとも。人間を消し去るですって？ダメ、そんなこと絶対にさせない。過去を悔やみ過ちを正そうとする私を止めることはできない。お前ならわかるのではないか。お前からは私と似た行動理念を感じる。お前もまた過去の過ちを悔やみそれをなかったことにしようと必死にあがいているのではないか。知ったふうなこと言うんじゃねえ。お前に何がわかんだよ。私は？おい、ファラ、ファラ。私は、私も、私はあの時のことが忘れられなくて、それで、だから。ファラ、しっかりしろ。お前たちに構っている時間はない。さらばだ。
おい待てよ。ファラ、しっかりしろ。ファラ。